戦中にね、物にない時にうどんとご飯をね、半々に入れたら、はい、お待ちどうさま。こんにちは。どういうことしたらいいか言うてください。ああ、わかりました。おじやうどんと大阪おじやうどんって何が違うんですか？これね、これがおじやですね。はい、まあ、見た目は分からへんけど、大阪はこちらにエビとお魚の切り身とこの伊達巻きってこれ、この科目が入るんですよ。3点増えません。もともとおじやうどんの状態で何点ぐらい入ったんですか？これ今度は勝てるよ。もう盛りだくさん。この穴子、しいたけ、ネギ、中にかしわね、鶏肉、で卵でしょ。で、生姜。へぇ、はい、あ、刻んだ揚げ。刻み揚げ。刻み揚げ。へぇ、刻んだ揚げが入ってます。わかりました。あ、じゃあ、大阪おじやうどん一ついいですか？だし言うたら、もう基本的にはカツオ昆布を、はい、そうです、そうです、はい、はい、それがさっき言ったサワラとエビ、そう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 、エビです。エビもね、ほんまにね、前は白菜で使ってたんですけど、それが取れなくなったから、もう知らない。このキツネが元祖キツネ像に使われてるやつを刻んだやつ。いや、まだ別なんですよ。これはこれ専用の。あ、専用の、はい、そこに沈んどる、浮いとるやつ。あ、そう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 、あれがキツネの稲荷揚げね。また製造が違いますから。あ、そうなんです。あ、じゃあタレとかそういうの仕込んどんも違う。うん、もう味が違うしね、全然。キツネはキツネで、また稲荷揚げで、これは京都から買ってるんです。また別のやつ。別のやつ、そうですね。
はい、お待ちどうさま。これで完成。はい。はい、お待たせしました。ご飯とうどんが入ってますね。そう。そうそう。半分半分。手前がおうどん、こっちがご飯です。はい、ありがとうございます。やります。大阪おじやうどんいただいたんですけど、はいはいはい、すごいボリュームで、はい、あとご飯とおうどんが入っているのと、はい、あと具沢山っていうすごいバリエーションが豊富だったんですけど、はいはい、なんか、まあ、僕香川の人間なんですけど、はい、ご飯とおうどんが一緒に入ってるって結構珍しいなと思って、これはなんか昔からなんかそういうものがあったんですか。そうですね、戦中にね、物にない時におうどんとご飯ね、半々に入れたら、品物がないから一人倍ね、みんな食べていただけるということで、もうひもじめささんようにね、でご飯を炊いたら太るし、お腹もいっぱいになるし、そういうことでやりかけたんですよ。ああ、もう先日中でご飯がない時に一緒に全部入れて、うん、そう、ちょっとでも多くの人に、ね、食べていただくようにね、うん、やって、それが、そういうことをやりかけた原点で、うん、それ戦後、いわゆる物が落ち着いて、社会も落ち着いてね、物が豊富に出回った時にね、まあ、鉄鍋、こういう鉄鍋をで、柏とか、それからと、卵とかね、刻み、かまぼこに椎茸ね、こう、穴子、そういうのを入れて、やるようになったのが元、始まりなんです。あ、ちょっと落ち着いてから食材も。そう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 。で、大阪おじやいうのは、いわゆるこの辺の取れてた白鯖エビとか、それからサワダね、はい、そういうのを入れて、まあ、大阪おじやいう形でやってるんですけどね。はい、はい、原点は普通のおじやが原点。はい、あ、じゃあ大阪おじやだったら普通のおじやうどんとの違いですか。まあ、具材で、まあ、具材でちょっとグレードアップいうかな、豪華に、豪華、はい、豪華にやってるんですよね、はい、下そこにエビが隠れてます。そうそうそう、前はねエビもこの辺で白鯖エビたくさん取れてたけどですね、今取れなくなったからもうエビね、普通のエビ入れてるんですけどね、はい、まあちょっと豪華版いうかね、ちょっとグレードアップしたいう形で、ねやってるんですよね。はい、美味しかったです。はい、はい、ありがとうございます。はい、すいません。ごちそうさまでした。